浜玉町は佐賀県東松浦郡に属していた町。1956年9月30日、浜崎町と玉島村が合併して誕生した町である。発足当初の町名は浜崎玉島町であったが、1966年11月1日、浜玉町に改名された。2005年1月1日に唐津市、東松浦郡久良木町、大地町、北畑村、肥前町、鎮西町、呼子町と共に合併し、唐津市として新設されたため消滅した。合併後の住所表記にも浜玉町という名前は残っているが、読みが和またま町から和またま町に変更された。佐賀県の北部、東松浦郡の北東部にあり、東部は福岡県二条町、西部は唐津市に接し、東経130度2分37秒、北緯33度26分52秒の位置にある。山間部に飛び地が存在したが、2005年の合併により解消された。北部は玄海国定公園の松浦方に面し、北部より東部にかけて筑紫山地の城山、十坊山、南東部は椿山、南西部は白山下山脈の鏡山などの山に囲まれ、美しい自然に恵まれている。河川は玉島川、横田川等が流れている。また、日本三大松原の一つである。虹の松原もある。古くは松浦国の存在した地域で谷口古墳や横田下古墳をはじめ無名の古墳も数多くある。また、玉島川で神宮皇后が鮎を釣って運を占ったという伝説や鏡山に関する松浦佐代姫の伝説も残されている。中世には松浦島の一派の拠点があった。江戸時代は対馬藩の飛び地である。浜崎以外は唐津藩となっており、虹の松原一揆の首謀者は、町内平原地区の庄屋であった。すべて合併時点の状況。浜崎海水浴場、浜崎祇園山笠。ありがとうございます。